意外と知られていないシロアリの世界。シロアリは木材だけでなく、プラスチックも食べることができる。彼らの体内には、セルロースを分解する特殊な微生物が存在し、驚くべき消化能力を持っている。シロアリの巣は、高度な空調システムを備えており、内部の温度と湿度を常に一定に保つことができる。女王アリは、最大で1日に3万個もの卵を産むことがあり、その寿命は驚くべきことに50年以上に及ぶ。シロアリの社会は、高度に組織化されており、それぞれの役割を持つカーストシステムによって成り立っている。